広げてみようかな。本日は暗黒界のタクシーグリーン、こちらをご紹介したいと思います。暗黒界のタクシーグリーン、闇星2、悪魔族、攻撃力300、守備力500、効果、このカードが他のカードの効果によって手札から墓地に捨てられた場合、フィールド上の魔法またはトラップカード1枚を破壊する。